性酸素を除去してくれると言われている水素、今日その水素の達人にスタジオにお越しをいただきました。日本医科大学教授でいらっしゃいます太田茂雄先生ですね。先生よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。太田教授は水素研究の第一人者。アメリカ医学雑誌ネイチャーメディシンに論文、体内の活性酸素を水素が除去を発表、精力的に研究を続けています。いや実はですね、はい、私もこの健康に関してはね、もともと親父が53で癌でいっちゃいましたし、でお袋なんかも脳梗塞で2回倒れたりとかして、まあどっちに転んでもね、ちょっと怖いなと思いながら、一生懸命こうケアしてたら、まあ、62歳までね大病することなく来てるわけですよ、でそんな中で僕が今一番注目してるのは水素の力です、これ実際まだ水素ってのはやっぱりね、酸素だとか水素とかいろいろと言われますけれども、本当にすごい力なんですか？それは本当にすごい力なんですよ、世界中で今たくさん研究されてまして、2007年に私たちが最初に論文出したんですけど、5年間ですねもう250もの論文が世界中から出てるくらいなんですね。なんで今この水素なんですか？それはやっぱり私たち実は研究始めた2005年なんですけども、7年かけてですねじわじわじわとやっぱり世の中で認めていただいたということだと思うんですね。秋にね、一番読まれてる週刊誌で水素の特集を上げたらば、なんか2週連続ですごい反響になってしまった、そうらしいですね。週刊誌が取り上げ一躍話題となった水素水、いろいろな情報が飛び交っています。この水素水ブームを紐解いていきましょう。太田先生もそれには、もちろんその取材を受けてますし。じゃあその水素なんですけども、我々ね日本人やっぱりその癌にかかる率が高いわけですよね、でその中でその活性酸素が、まあ癌の元とかって言われますけど、この活性酸素をやっつけてくれるんですか？そうなんです、どういう構造でそれをやっつけられるんですか？水素っていうのはですね、昔水平リーベなんて覚えましたけど、一番最初の小さい分子なんですね。それで H が2つくっついて H2 というのが、水素の分子ということで働いて、でそれはですね水にも油にも溶けるって性質があって、で細胞っていうのは外側が油で中が水なんですね。で水と油両方溶いて、しかも小さいですから体の中をすり抜けるっていう性質があるんですよ。ですから悪いところにちゃんとたどり着いてくれるという性質があるんですね。それで活性酸素の中でも一番強力なものをちゃんと反応してなくしてくれる、そういう性質があるんですね。水素は細胞の隅々まで到達します。活性酸素種消去には水素のように容易に生体膜を透過できるものが理想。この青い丸が水素、活性酸素に吸着し消去します。水素は効果的に酸化ストレスから細胞を守ってくれるのです。水素ってのは見えないですよね？見えないです、見えないですけどね、測ることはできるんですね。測れるんですか？もちろん測れます。だって測れなかったら研究できないですから。ですよね、見えないけど測れる。測れます、そもそもその活性酸素の方は、なんか活性酸素って名前を聞くと、なんか体に良さそうな感じがね、そうですね、あのネーミングは、しかしこれは悪さをする。そうですね、これは除去すると、その時のこうシステムとか構造はどうなってるんですか？水素の役割って2つあって、1つは水素がその活性酸直接ぶつかって消しちゃうと、水にしちゃうんですね、酸素と水素が混ざって水になっちゃう、電気分解し、皆さん中学校あたりでやったことあると思うんですけど、電気分解すると水素と酸素がボコボコって泡が出るよと、それの逆をやるわけですね。であともう一つはですね、水素を体内に入れてると体質が変わるというか、活性酸素を消す酵素がですね増えてくれるんですね。それで体の中に今度活性酸素が発生したり、外から入ってきた場合にそれを消してくれる力が今度はパワーアップすると、そういう二段構えで水素の力っていうのを発揮してるんです。そもそも活性酸素って何でできるんですか？活性酸素っていうのはですね、ミトコンドリアというエネルギーを作るところで、ちょっと放電しちゃうような感じなんですね。で酸素と電子ですね、この電気とかなんかのコンピューターとかなんか使う電流ですね、あれがくっついたのが活性酸素のそもそものできた原因なんですよ。じゃあ結構活性酸素というのは無敵な感じだったんですね。ちょっと複雑な話になってしまうんですけども、今まで活性酸素っていうとですね、
全部悪者っていう考え方してたんですね。あの昔コレステロールもですね、コレステロール悪いと、で最近は善玉と悪玉があるって分かってきましたよね。で活性酸素もですね、必要な部分も実はあってですね、でそれを私たちは善玉活性酸素と悪玉活性酸素と呼ぶようにしたんですね。で善玉活性酸素を全部取っちゃうとですね、ちょっと寿命がかえって短くなってしまうというちょっと怖い話なんですけども、でそこであの私の研究っていうのは、そう善玉は消さないけど悪玉を消すのはどうしたらいいかっていうのが水素の研究なんですよ。で水素はその悪玉の方だけを消して善玉は消さないっていう性質なんですね。すごいです。ですからその活性酸素をなくすっていうだけじゃなくて、それをちゃんと分けてあの消してくれるっていう、それが非常に優れものなんですね。水素が私たちの健康に大きく貢献してくれていることが分かりました。その水素をもっと詳しく、お知らせの後。先生ね、実はあの私の家にはあの水素水のウォーターサーバーがありましてね、で、実はまあ我々よりもむしろあのうちのワンちゃんがもう18歳で2回目の脳梗塞を患ったんですよ。でも本当にもう歩けないような状況になって、これはまあちょっと危ないかもしれませんって獣医さんに言われたんです、でちょうどそのタイミングでその水素水のサーバーが来ましたから、もうできるだけ人間が飲まないで、もうそのうちのワンちゃんだけ飲ました、そしたら驚異の回復をしたんですよ。あ、なるほどね。獣医さん、なんかあれですかって、いや水素水をあげたったら、はあって言ったんです。これどう思う？いやそれはきっと本当だと思うんですね、で、あの活性酸素の害っていうのはですね、いろんな病気の原因なんですよ。で、癌と脳梗塞って全然違う病気ですよね。そうですよね。だから癌は癌の原因があって、脳梗塞は脳梗塞の原因があることはあるんですけど、その大元にあるのは活性酸素なんですよ。ですからあの癌を抑制するということもできますし、脳梗塞を抑制したり良くなったりする。で実際ですね、もう あるクリニックでは脳梗塞の患者さん、人間ですね、ワンちゃんじゃなくて人間の患者さんに使ってるんですよ。もうそれでちゃんと学術論文も発表されてるんですね。人間の脳梗塞に治療を使いましたと、まあ、そういう段階まで来てるんですね。うわ、いやあの日本はね、超高齢社会になってきて、長寿の方が多くて、100歳を超える方も今4万5千人とかそんなね、普通になりましたね、100歳を超えましたね。じゃあ、まあ、だけども僕は思うんですけど、できることならばその自立できて健康寿命がね、100までとか120まで続けばいいなと思うんですけど、その鍵はやっぱり一つは水素ですかね。そう思いますね。というのはですね、まだあの100歳の方を何人もですね調べたことがないので、人間に当てはまるかどうかまだわからないんですけども、まあ、私はネズミ使って寿命が伸びるかどうかとか、そういう研究もやってるんですね。でそうするとですね、あのまあ、例えば高脂肪のものを食べさせるネズミはやっぱりだんだん早死にしていくんですね。あの、まあ、人間もきっとそうだと思うんですが、ところが水素水を飲んでるとですね、高脂肪食を食べててもですね、寿命が伸びちゃうんですよ。でもっといいことはですね、こうだんだんこう死んでいくわけなんですけども、最後の行くところは一緒なんですよ。ですから人間も長生きはしないで、そう長生きするまでに健康で生きられるっていうのが水素。ですからネズミにですね、水素やるとですね、あるところまで行くとみんなパタパタパタって死んでくれるんですね。ですからまあそういう意味で水素水飲んだから、まあ、150歳まで生きるとかですね、200歳まで生きるってことはきっとないと思うんですが、まあ、100歳まで皆さん元気で生きてっていう、そういう社会になるんじゃないかなと期待してるんですね。もうそれ望む社会じゃないですか。そうなんですね。であまりにも話がちょっとねうますぎるんで、なんか本当かなってみんなに思われてしまうんですけど、しかも姿が見えないですからね。高脂肪の食事をとるマウスでも水素水を与えると生存率が上がります。動脈硬化を発症するマウスですが、水素水を飲んでいればそれを予防できることも分かっています。水素ってこの保存が難しいっていうじゃないですか、パッとこう飛んじゃうとか、それはどうなんですか？それは誤解です。誤解ですか。水素、まあ、例えば水素水があった時ですね、揺らすとですね、10分か20分でなくなっちゃいますけども、静かに置いておけば1時間ぐらいは平気ですよね。1時間。ですから僕なんかはちゃんと水素水をコップについで飲んでます。そのまま飲まないで。先生肌がやっぱりいいです。おいくつですか先生は？大体同じとして同じぐらいで61歳です。若々しいですよね先生。石島さんも若いですよね。いやいやいや、お互い褒め合ってどうするってありますけど
あ、そうですか。じゃあコップに入れて飲まれるわけですね。例えばその美容液だったりとか、化粧水なんかに応用は可能なんですか？可能ですね、はい。お、例えば髪の毛を染めるときにですね、水素でトリートメントするとなんかすごく綺麗に染まるらしいんですね。髪の毛も要するに染めるっていうのはそれは酸化で染めるんで、そうですよね、その間にちゃんとケアしてやれば綺麗に染まると。ちょっと先生、いろいろなとこですね。早く開発してくださいよ、それは、はい。僕も実はこう染めてるもんですからね、そういうのあったらいいなと思いますね。じゃあそういう意味では、まあ、いろんな中でこの水素の可能性っていうのは、これ非常に広がりますね。そうですね、まあ、水素をですね体に取り入れるっていうのはいくつも方法があるんですよ、はい。例えば一つは水素をガスを吸うっていう方法があるんですね。ガスをそのまま吸っちゃう、でこの場合はこれは治療ですね。ですから例えば心筋梗塞とか、まあ、心臓とか肺が止まっちゃったとか、そうでは命が危ないっていう時にはもう水素を吸わせるというようなこと で実はもう大学病院ではもうその試験って人間に対してですね始まってるんですよ。でそれからあと水素水を飲むっていうのは一つですよね。でそれから水素の、まあ、サプリメントはこれから開発されるだろうと。でそれからもう一つはですね、皮膚からも水素が入っていくので、水素のお風呂っていうのもあるんですよ。水素の使い方をおさらいしましょう。まず医療分野では水素ガスとして吸引する、そして水素水を飲む。髪などを洗う時にも水素が体内に入ります。そして水素風呂に入浴すると全身で水素を取り込めるそうです。私は週に1時間入ってます。いやー、先生、土曜日はですね1時間水素のお風呂に入ってるんですね。はー、やっぱり今までと違います。そうですね、水素のお風呂が一番効果あるかもしれないですね。体の中に全部入ってってですね、それもちゃんと入っていくっていうのも測れてですね、だいたい7分ですね、7分過ぎると体中に水素が溢れるというようなことが分かってますから、それはちょっと1分2分入るんじゃ困るんですね。ダメなんですね。じゃあ温度をある程度低めにして、低めにして、水素の効果っていうとですね、初めは抗酸化作用っていうか酸化を防ぐということで研究始めたんですけどね、実はもっといろんな作用があるということが分かってきまして、まあ、いろんなところで研究やってますから、で一つはですね、疲れにくくなるっていうのがですね、いいじゃないですか、ちゃんと研究されてるんですね、これは筑波大学からも論文出してるんですけども、乳酸っていうのをですね、まあ、たまらないんですね。でしかもですね、ちょっと難しい機械でですね、筋肉がどのぐらい疲れたかっていうのは、まあ、大学ですから測れるんですね、ちょっと測れると疲れないっていうのが出てるんですね。でそれからですね、汗がたくさん出やすいとか、それからですね、体温が上がるのとは血流がね、よく流れるっていうのも出てるんですね。いいことづくめじゃないですか。いいことづくめなんですけどね、それなぜ血流がね、よく流れるようになるかっていうのは、実は原因が分からなくてですね、これからの研究課題なんですよ。まだ分からないんですか。で、ね、だんだんね、分からないことがいっぱい出てきてね、効果が研究すればするほど、いろんなところで研究されてますから、今度はアレルギーにいいっていうことも分かってきたんですね。じゃあそれはどうしてアレルギーにいいのかってまだ分かんないんですよ。でそれから炎症を抑えるっていうことも分かってきて、傷が治りやすいとかですね、そういうことも分かってきましたし、隠れた力を持ってたんですね、そうなんですね、水素は。悪いことはないんですかね、水素。ですね、今のところないんですが、一つはですね、ちょっとおしっこが出やすくなるっていう性質があってですね、先生、まあ、ちょっと微量な話ですけど、そのね、もう飲んで今日3日目なんですよ、で今日先生が出ると知らないでね、飲んでたんですけど、したらね、出やすいんです。そうですか。ですからなんか会議があって、水素を飲んで会議に臨むとですね、やばいですね、おしっこが出やすくなってっていうのは、まあ、そういう副作用はあるかもしれないですね。なるほど。だけど水素っていうのは何て言うんですか、無尽蔵にあるわけですか。無尽蔵っていうか、作れば無尽蔵ですよね。例えば、水から作れば、水は海水って無尽蔵ですから、そうですよね、いくらでも作れるわけですね。すごいじゃないですか。いやー、じゃあ今結構不定愁訴って言いますか、まあ病気とは言えないけど、なんとなくこう不調を訴える方が、まあ日本人多いわけじゃないですか、まあ未病の方が、
はい、そういう方にその光明をね、一筋の光を照らしますね。そうだと思いますね。ほら、ここのところあのうつの方とかいらっしゃるじゃないですか。はい、うつの方なんか飲んだらいいんじゃないですか。じゃ あそれもね、本当にそうでね、実はこれもまだネズミの実験なんですけど、私たちはどうしてもですね、うつのネズミっているんですか。作るんですよ。あの狭いところにですね、押し込めてですね、かわいそうだね、かわいそうなんですけどもごめんねってやりながらですね、狭いところに押し込めるとですね、うつになるんですね。でその時に水素水を飲ませると、あのちゃんと良くなる。でそれはどうしてなのかっていうとですね、うつ病っていうのは、あの昔は神経って新しくできないっていうことが常識だったんですけど、今は大人になっても神経はちゃんとできるっていう常識が変わったんですね。ところがうつ病の人っていうのはですね、その新しい神経がなかなかできないんですよ。でところが水素水を飲ませるとですね、そのストレスを与えたネズミもちゃんと神経ができるようになるんですね。ですからいろいろな方面で、まあ本当にいろいろ僕らも研究やってるなと思うんですけども、うつにも、まあ、人間にはまだあの効果があるかどうか分かりませんけども、少なくともネズミのうつについては効果がすごくある。いや僕はもう人間物事になりますよ、はい、もう喜んでって感じで、認知症のマウスにも水素水を与え続けると記憶を司る神経が悪化しないことが実証されています。さ先生、これは、まあ、変な話ですけど、その世界をそれこそ相手にして、ビジネスモデルとしても大変なパワーを発揮するんじゃないですか。ただですね、あの、まあ、最近すごく動きがあるんですけども、今までどうしてもですね、いかがわしいのがすごく多かったんですね。それだ、で、あの実は水素っていうとですね、怪しいもんだというイメージが非常に強くてですね、ちょっと一攫千金で儲けちゃおうっていうようなところがどうしても入りやすいと、最近になってやっとですね、あのイメージが変わってきましたけども、最初の論文がですからもう5年経ちましたけども、まあ、あの5年っていうのは長いのか短いのかね。だけど医学の世界でいうと、最初の論文が出て、もういろんなところでも治療に使ってるとか、臨床試験が大きな病院で始まってって、ものすごいスピードなんですよ。5年でスタートしてできるっていうのは、まあ、そういう意味ではものすごいすごいスピードで進んでますので、だんだんいかがわしいところは淘汰されていくと思うんですけども、まだまだあのそういう会社も頑張ってますからなるほどね、はい、水素水を製造しようとするたくさんのメーカーが太田教授の元を訪れ、見解を求めてくるそうです。そんな時どんな対応をされるのでしょう。私はその水素をやってる業者の方にはですね、水素を測る機械一番最初買えって言うんですね。そうですよ。そうしないとですね、入ってるのか入ってないのか分からないのを売ってるのはね、どういうことだっていつも怒るんですね。だから下手したら騒ぎになっちゃいますよね。そうです、そうです。ですからね、いつも来ると一番最初言うのは、水素を測る装置を買ってください。でそれからじゃないとダメですよって言うんですね。ですからその会社も水素を測る機械がね、あるかどうかですよね。ですよね。なければ測ってないってことですから、あるかどうか分かんないものを売ってるってことですから、そういう会社は困るんですね。困りますよね。じゃあ、まあ、これはもう少し様子を見るということと同時に、まあでも今ね、まあ、いろんなかなり深刻な病気で悩んでらっしゃる方は、まあ、ちょっと今あるものをちょっとこう試しながらとか、そうですね、そういうことですかね。ですから私のところにもですね、随分あの問い合わせっていうのがですね、どれがいいですかとかなんかっていうのは、あの問い合わせたくさんあるんです。そうすると調べてみると、いろんなあの水素が入ってないような製品って実はいっぱいあるっていうことが分かりまして、もう困ったなと思ってるんですけどね。いやー、これちょっとそのうち先生とね、なんかこう広志ブランドみたいな、広志と茂雄ブランドで、はい、はい、そうですねぜひ、ねえ、いやいや、もうこれまさに世のため、人のため、そう思いますよ、ねえ、3番目に自分のためみたいな、いやそれが一番大事ですよ。ですよね、一番最初に自分のためって言っちゃうとですね、誰も信用しませんから、ね、ですよね。いや先生ね、僕はもう本当にこう水素水のね虜になってるんですけれども、はい、しかしまあね、自分が飲んでるものは本当にこう真っ当なものなのかどうなのかちょっと気になりますね。その見分け方みたいなものなんかありませんか。それは実は難しいんですけど、まずペットボトルに入ってるのは みんな入ってません。入ってない。入ってません。ペットボトルに入ってるのはみんな入ってない。それからですね、まあ、水素水についても
いろいろなウェブでですねランキングを作ったりとかですね、そういう人がいくつ何人かいるんですね、で意外とそういう人よく調べてるなっていうんで正確なので、まあそういうウェブ上で評判というかですね、これがおすすめですっていうのは割合正直ですね。自分の会社がいいよっていうところはあんまり信用できないですけど、なるほどなるほど、そういうのをやっぱ総合的に判断するということと、でやっぱり結局はですね売れてるのはですねやっぱ美味しい水素水ですね。美味しい水素水って名前じゃ美味しいお水を使った水素水ですね。やっぱり売れてますね。やっぱり美味しいっての大事なんでしょうね。そっか、美味しく感じるかどうか、あと先生ね、例えばよくもうお水なんかでも pH がね、7.2 だとか 6.x とかって、まあ一つのその軟水とか硬水とか中硬水の判断材料ありますね。水素水に、まあ、水素に関してはそのなんか分からないんですかね、どのぐらい含まれてるとか。それはpH は関係ありません、ですから水素が溶けても酸にもアルカリにもなりませんので、中性のものを選べばいいと思いますね。なるほど。いやー、これはもうぜひともいいものばっかりが市場に広まってくれるといいですね。Banlux's nebulized mixing technology ensures highest hydrogen concentration in water. It is also pH neutral and retains all the minerals, provides the most tasty hydrogen water. Banlux uses fuel cell technology to generate hydrogen from water. It is the most clean and natural technology. Also, it's equipped with world-leading automatic CIP technology.To ensure every drop of water you drink the cleanest. Banlux's anytime system is the most convenient to use. Absolutely no need to wait for hydrogen generation. No doubt, Banlux is your best choice.